並びに大会第1日目の終了式を行います。最初に臼井大会委員より成績の発表を行います。選手の皆さん、素晴らしい試合ありがとうございました。成績を発表いたします。フリー男子ダブルス優勝、熊本県渡辺正幸、竹松智之。準優勝、大阪府山本光弘、南俊之。第3位、高知県浜脇雄介、浜脇康之。フリー女子ダブルス優勝、愛知県伊藤恵子、前田智子。準優勝、石川県平野香織、平山美和子。第3位、静岡県立石良美、村田豊。シニア女子ダブルス優勝、新潟県山崎千代美、遠山由美子。準優勝、広島県谷口幸子、三上隆子。宮城県、失礼します。第3位、宮城県高橋智子、岡崎美智子。以上です。メダルを衣笠大会会長、準優勝者に銀メダルを土屋大会委員より、第3位に銅メダルを寺井大会委員より授与されます。それでは最初にフリー男子の部から表彰いたします。1位から3位までの入賞者は前にお進みください。それでは表彰します。フリー男子入賞おめでとうございます。
ミドル女子の優勝おめでとうございます。入場された選手の皆様、大変おめでとうございます。から、今日一日一生懸命やっていただいた役員、失礼しました、競技委員、審判員の皆様、本当にお疲れ様でした。ありがとうございました。それから熊本県選手団の選手宣誓に始まって、そして、フリー男子と、竹末渡辺組の優勝という劇的な優勝の中で今日一日を終わることができました。もう一度竹末渡辺組に拍手をありがとうございました。まだ明日もあります。それでは以上をもちまして、1日目のすべての、スケジュールを終わりました。また気をつけてお帰りください。ありがとうございました。また明日お会いしましょう。これをもちまして大会第1日目の日程を終了いたします。役員、選手、レイ、皆様お疲れ様でございました。また明日頑張りましょう。